はい、こんばんは。今日はだいぶ雨が強くなってきましたね。午前中っていうか草取りして、なんかね、雨降ると歌を歌いとくような感じですね。これはですね、今日はね、紫子歌、これ庄司太郎さんです。昭和10年5月に発売されてますね。これ映画ですね、雪の上辺下っていう、まあ女形ですね、長谷川和夫さんの映画が、その主題歌ですね。長谷川和夫さんって2枚目ですね。長谷川和夫さんってもう有名な人なんですけど、まあ今の人ね、知らないんだよね。まあ、こんな人いないですよ、今。あとね、高田浩吉さんって人もいて、高田浩吉さんっていうのは歌がすごくうまかったですね。三味線と馬がうまかった。まあこれは長谷川一夫さんの主演の映画の雪の上辺下って言うんですね。これ女形です。まあ今の LGBT、みたいにやらしくないです。ね、今のね、今のやらしいですね、今の。とってもね、当時の女方ってやっぱり気品がありますね。だから要するに歌舞伎でね、女方、お山って歌舞伎じゃいっぱいあったんですね、女方って。だから、ね、なんか今その LGBT なんて言ってるけど、あんなことは新しいことも何でもないんですよ。もう昔からね、あったんですよ、日本には、そういうのね。で、要するに女方って、もう品があったですよね。やらしくないです、今みたいに。今のやらしいでしょ。そういう感じです。で、この紫子歌っていうんですね。まあ、これ一つ、昭和10年の歌です。いきますね。流す涙が お芝居ならば、何の苦労もあるまいに、濡れてつばめの泣く声は、哀れ浮き名の女方。すいちゃいけない、疲れちゃならぬ、あたな人よの浮気船、乗せて流れて、いつまでか忍び合うのも恋じゃない。嘘かまことか、偽むらさきか、男心誰か知る、散るも散らすも人の世の
よ薄ボタン。作詞佐藤宗之助、作曲阿部武雄、歌唱庄司太郎。昭和10年